どうもうつ病です。じゃあね、うつまろでございます。今日もですね、私めの YouTube 地獄ポエムの始まりはい、さてやってまいりました。じゃあね、うつまろでございます。今日もですね、私めの30分間の漫談 YouTube 地獄ポエムが始まってまいりました。勇気を持って最後まで皆様聞いていただきたいのでございます。というわけでですね、昨日は衝撃でしたよ。私めですね、レキサルティっていう精神病の薬を飲んでるんですね。これは精神病の中でも統合失調症にカテゴリーされる病気の治療薬でしょ。薬をもらって薬局で薬をもらってね、家に帰ってね、ビニール袋に2円払って詰めてもらったんですよ。で、家に帰ってね、袋を開けたらレキサリティだから入ってないんですよ。おい、薬局ふざけんなこの野郎、薬が入ってねえじゃねえか、どうなっとんねんこれ。もう私めですね、頭きちゃって怒り心頭ですよ。だからこんなのね、レシート見たらレキサリティの名前が書いてあるわけですよ。で、薬のね、その説明書きのパンフレットみたいな印刷されたやつも毎回渡されるんですけど、ちゃんとレキサリティが書いてあるわけですよ。で、薬のね、なんでございますか、レキサリティの薬の錠剤がさ入ってる紙袋だけないんですよ。他のね、レクサプロっていう脳の幸福増やす薬とかは薬局のさ、薬入れる紙のビニール袋にレキサプロって印刷されてさ、で中開けたらちゃんとレキサプロ入ってるわけで、クロチアゼパムっていう安定剤もさ同じように入ってるわけ。レキサリティだけ入ってないんですよ。どうなっとんねんこれ。いやー、私行く薬局はね、美人が多いんだけど、なんか昨日ブスのさババアの薬剤師だったんですよ。なんかちょっと運悪いなとは思ったんですよ。そしたら薬も入ってねえじゃねえか。たっけえ金払って薬買ってんのによ。でもこれもさ、なんか私なんか自分に自信ないからやっぱうつ病になってるわけですよ。だからね、うつ病のさ、すねの痛いところでさ、やっぱ何かにつけ自分にうつがあるんじゃないかって思っちゃうから、俺がなくしちゃったのかなとかさ、自信なくなるわけ。でも家帰って袋開けて入ってねえからさ、絶対薬局のミスでしょ。冗談じゃねえよ。でも薬局がさ、そんなミス起こしたなんてさ、オペレーション的にないですからって絶対言い張るから、言い張るっていうかさ、薬欲しがって嘘つく患者もいるしさ、精神病はさ。で、なかなかイレギュラーなことでしょこれって。だからちょっともらうの難しいと思うんだよね。でもう一回さ、処方箋もらいに精神科行くのもなんかちょっとね、なんか説明するのがしんどいから、うつ病だからね、やっぱこうサクサク物事を進められないんですよ。だからね、もう泣き寝入りだよこれ。ふざけんなよ、クソババア。死ねえクソババア。死ねえクソババア。頭くるぞほんと。死ねえよクソババア。
なんでてめえみてえなクソ女が薬剤師やってんだよ。バイトでもやってろ、立ちんばやって。クソババアふざけやがって。頭くるぜほんと。死ねよクソババアほんと。死ななんかアル中の車にはねられて死なねえかなとか思いますよ。頭きますよ。いやなんかね、こんなねムカつくの久しぶりですよ私。ほんと死なねえかなマジで。ほんとクソほんとなめやがって。どうなってんだよ。気違いみてえな薬剤師だなほんと。まあね、でもほんとね嫌になっちゃいましたよ。まあそれでさ、まあ私もねこんな怒ってばっかりいちゃいけないと思って、まあ、昨日は夜寝る前瞑想しました。瞑想っていうのがね、なんでかっていうと、まあ、先週の金曜日友人の誘いでね、タイの僧侶が瞑想の勉強会開くっていうのを、まあ、お金も無料だし行ってきたんですよ。そしたらさ、結構ためになったね。私はね、結構仏教に興味がありまして、仏教のね本なんか割と何冊も読んでるんですけど、やっぱ本で読んでね、まあ面白いなとか思いましたけど、仏教の考え、本当のね修行したタイの僧侶からね、まあ、話聞くっていうのはね、結構身につまされるっていうか、なんでございましょう。まあなんか感じるものがありましたね。やっぱりねまあ気にしないってことが大事なんだっていうのを学びましたね。まあ、何でも実践はできないんですけど、まあ、瞑想をね例えばした時に今日はなんか雑念があったなとかさ、でもそういう雑念を気にしない、無になりたい瞑想してと思っても無になりたいんだとか、今雑念が起きちゃいけないんだとか、そういうの気にしないと、昨日より今日のがねちょっと瞑想した時に雑念は少なかったけど、雑念がやっぱ出ちゃったという時は、もう雑念があっても昨日よりは雑念小さかったじゃんっていうことで満足しましょうとかさ、そういうのをなんか抑えれましたね。で、集中とリラックスを繰り返して自分の心を落ち着けるっていうのはもう自分にしかできないことであると、究極はね。だからまあとにかく練習することって言ってました。で、いっぱい仏教のねタイの僧侶だからテクニックがあるんですって。瞑想で心を落ち着けるテクニックがあるんですって。まあ、大学生の時出家したっていうから、まあ、大学はもう出てないんでしょうね。でもうなんか見るからに坊さんって感じの人でさ、で日本の坊さんはさ瞑想であるとかさ、仏教的な修行っていうのはまあ全くやってない人が多いわけですよ。もう葬式仏教でさ、葬式でビジネスで儲けるために来てる僧侶みたいなのしかいないから、だからねタイの僧侶っていうのは貴重でしたね。本当の仏教の修行してる人、まあ、昔の日本にはまだいたんだろうけどさ、そういう感じがしました。はい。それでねなんでございましょうか。まあ、やっぱりねまあ、仏教ってないもんですよ。まあ、気にしない、人と比べない、ありのままの自分を受け入れると、まあ、これがでもなかなかできないからさ難しいよね。まあお釈迦様っていうのはもうこの世に生まれたこと自体が苦であると、もうカッパしてるわけですよ。まあ、だから本当ね、嫌なことがあってももう、生きてること自体がもう苦難だっていうさ、そのぐらい割り切って生きなきゃちょっと人生やっていけねえぞっていう、
まあ今は IT 社会でさストレス多いけどさ、昔も昔でストレス多かったんだろうな。人が死ぬことが昔のが多いからさ、やっぱ人がバンバン死ぬストレスっていうのにさらされてさ、命の脅威も昔のが多いから、それはそれですげえストレスだったんだろうね。まあでも現代人みたいにさ、生存が絶対に保証されてるけど ICT によって人と比較しまくっちゃう人間がたくさん出てるっていうストレスも大きいよね。Facebook でも Twitter でも何でも人の幸せな場面ばっかを目にするからさ、自分が劣った存在のようにやっぱ思っちゃうじゃない。これやっぱり人生の悔いを増やしてますよね、現代的に。あと今はさ、タイの僧侶が言ってたんだけど、いいエネルギーと悪いエネルギーがあったら、悪いエネルギーを出してる人のが多いから、ストレス多いからさ、みんな。そんな中で自分もね、悪いエネルギーに影響されないようにあるっていうのは難しいことだよ。ほんとね。なんか瞑想のテクニックみたいなのを教わったんだけど、やっぱり聞いててもね、全然なんかうまくできなかったね。まあでも我流でもさ、瞑想みたいなことやろうっていうさことを取り組むのは大事だと思うよ。椅子に座ってさ、ぼーっとしてるだけでも瞑想みたいにはなるしとかっていう話もタイの僧侶が言ってたから。でタイの僧侶のことをロンヒーって言うんですって。で偉い僧侶のことはロンポーって言うんですって。チンポ、間違えた、ロンポー、チンポじゃないよ。そんなくだらないことはどうでもいいんだけどさ、そんな感じでしたよ。でもですね、翌日の土曜日にもう薬剤師に薬が足らねえってことで、もうなんか一人で激怒しててさ、で文句言いに行く度胸は私うつ病だから全くないものですから、ほんとね、これうつ病の泣きどころだよ。だから通り魔事件起こしたりとかさ、世間に対してスパークしちゃってさ、もうアメリカだったら銃乱射しちゃうやつとかさ、なんか爆発させちゃう公共の場をっていう超デンジャラスなやつっているわけじゃない。もう気が狂っちゃってさ、そういうやつのことをさ、もうなんか俺はすげえなって思っちゃうよね。でも私なんかうつ病、当然褒められたことじゃないですよ、そういう人たちは。ただ私はさ、うつ病でも何にもできないから、よくぞそこまで心を病みながらできますね、あんたみたいな感じでさ、なんかそんな不思議な目でいつも通り魔の事件あると見ちゃいます。でもあんまり最近通り魔ってないね。なんかね、昔は秋葉原で通り魔あったりとかさ、あったけどさ、やっぱそれだけもう世の中のね、いわゆるはみ出し者がさ、もう世間に復讐してやるなんて理不尽だなんていうさ論調で、何にも知らねえようなさエッセインテリの高学歴かもしれないけどっていうコメンテーターがさ、通り魔をさ、社会に復讐してやるなんて言って、罪もない人を殺して理不尽なやつだとか言って非難してたけどさ、その秋葉原の通り魔事件が昔あった時とかもさ、最近はもう日本人が元気がなさすぎて社会に復讐するんだなんていう理不尽なエネルギーも出せないぐらいみんな疲弊してるっていうことなのかな、この通り魔事件がないっていうのは。日本はもうダメだよ。没落していく一方、アメリカはさ、まだ腐ってもたいっていうかさ、世界一の軍事力を持ってる国だけどさ、日本は軍系もダメだしさ、憲法9条で縛られてるのと第二次大戦で敗戦国になっちゃったからね。いまだにやっぱりドイツなんかみたいなさ、ナチスの国と同盟組んでたっていう国だったっていうことで、世界的にはちょっと斜めな目で見られちゃうわけじゃない。第二次世界大戦の時のことでさ。で軍事関係は日本弱いでしょ。で経済はさ、もうどんどん中国にはもう完璧に抜かれてさ、で発展途上国のもう何でございましょうか、いろんなベトナムとかさ国があるわけじゃない。
そういうところが伸びるにあたって日本っていうのは相対的に経済力低下していくから、どんどん日本という国がみすぼらしい貧乏な国になっていくわけで、日本にはさ素晴らしい施設がいっぱいあるわけ。六本木で言ったら森ビルとかさ、なんだろうな、高級なさ、ハイソサイティじゃないと入れないような施設がいっぱいあるじゃん。高級なレストランがいっぱい入ってるビルとかさ、そういうところ使える人は結局日本の土地にある日本のお店だけど外国人ばっかとか、そういう時代になっていくと思うぜ。日本人はさ、そういう高級な通りのさある並びでサラリーマンなんかやったりしてもさ、昼飯は日高屋とかさ、そんな感じの人ばっかりじゃん。夢がないよね、ほんとね。全然夢がないよ、日本。日本はなんでこんな夢がない国になったんだろう。政治家がダメだよね、やっぱね。政治家の仕事はさ、みんなね勘違いしてんだよ、政治家の仕事を。菅さんもそうだよ。叩き上げでさ総理大臣までなったけどさ、なんだよあれ。いつもさしけた面しちゃってさ、こんなしけた面の親父が日本のトップかよって思っちゃうよ。テレビ見てたら日本人はなんだよあれって。私 YouTube でしか見たことないけどさ、田中角栄はさ、もう景気がいい親父じゃんあれ。もう土建屋の成り上がりだけどさ、イケイケでさ、で金に汚いっていうか、その金で人のことを懐柔するっていうのはさ、倫理的にどうこうっていうのはあるけど、カリスマだったわけじゃん。晩年は先に溺れて死んじゃったみたいだけど、全盛期の頃はイケイケだったわけじゃん、総理大臣として。で気合入ってて国民を熱狂させたわけでしょ。ヒトラーじゃないけど、ヒトラーみたいに国民を熱狂させたわけ、田中角栄っていうのは。多分ね YouTube とか本で見てたらさ、そういう人なんじゃないかなって。で菅はなんだよ、総理大臣になってさ、叩き上げで総理大臣になったのに、お前全盛期も何にもねえじゃねえか。なってすぐもうしけた面だよ。お前の全盛期いつだ菅って私はね、菅総理に思うよ。そんなね、なんか押し付けられてやってるみたいな顔で総理大臣やるんじゃねえよと、なんか陽気にさ明るくさ、国民に夢を与えるのが総理大臣の仕事なんだよ。実際にね、なんだろう、できないことって世の中いっぱいあるわけ。日本なんか特にもう成熟しちゃった国だから、既成事実がでかすぎてさ、こういうことできたらいいけど実行できないよねってことも多いわけだと思うんですけど、そんな日本だけど国民に夢を与えるようなさ、そんなことやれよ菅。ふざけんじゃねえよ。なんだよ。俺自民党員なんですけど、菅さんに総裁選1票入れたけどさ、なんかこんななんかしけた総理大臣になるとは思わなかったよ。バイデンとも、アメリカのバイデン大統領とも会談してもさ、なんか塩対応されたんじゃねえのって感じしちゃったよ。昼食がハンバーガーでしょ。もっといい食い物が食いたかったぐらいのユーモア言ってほしいよね。なんかさ、バイデン大統領はさ、中国とか北朝鮮のこと嫌いだからさ、日本に台湾のことを中国の同族国家じゃなくてちゃんと台湾っていう国なんだっていうことを声明上げる時明記して発令せえって言ってアメリカに言われて、日本はそういう発令するわけでしょ。ただそんなことしたら、アメリカは日本の隣にある中国と距離があるからさ、あれだけど日本は隣が中国なんだぜ。そんなバチバチバトルするわけにいかんや。
台湾のことも大事だけど、経済的にさ、痛い痛い痛い、足がしびれちゃったよ。痛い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 。台湾も大事だけど、中国とトラブルを起こしてさ、経済的に損が出てもいかんわけじゃん、日本は。で絶対損が出るわけじゃん。そんな台湾のこといちいちなんか明記したらさ、そんな日本の経済に対して台湾の持ってる影響力より中国が持ってる影響力の方がはるかにでかいわけだからさ。でもアメリカのバイデン大統領に言われて台湾に肩入れするメッセージを発令せざるを得ないわけでしょ、菅総理は。日本はだったらせめてさ、なんか爪痕残せよって思う。昼食でハンバーガー出されてさ、もっといい食い物が食いたかったですっていう一言言うだけで菅さん面白いなとかさなるわけじゃん。なんかアメリカに来たけどざるそばのが食いたかったとかさ、そんなこと言ったら伝説の総理になったと思うよ。それがさ、ハンバーガーに菅総理は手をつけなかったわけでしょ、20分間の会談で。で菅総理はさ、会談に熱中するあまり20分の間で食事には一回も手をつけませんでしたと。で食事に手をつけないぐらいね、会談に打ち込めていい会談だったとか言ってるんだけどさ、ふざけんなって。飯を食えよ。飯をどれだけ食うかで政治家はね、パワーを示すんだよ。政治家の集まりの時に酒を元気に飲んで飯をたらふく食うことでその人のパワーが現れるの。何にも手をつけないとかね、酒も飲めないっていうのは体が悪いですっていう証拠になっちゃうから。だからね、元気がないですとかいう証拠になっちゃうから、ハンバーガーペロッと食ってさ、おかわり頼むとかさ、ハンバーガーがまずかったって言ったら国際問題になっちゃうって言うんだったらさ、ハンバーガーを1個ペロッと平らげてさ、お土産に3個作ってもらったとかさ、そういうのでいいと思うんだよ。面白いじゃない。日本の総理面白いなと、日本の総理大食いだなってさそれがさ、なんかハンバーガー出されてさ、食わないのをなんか熱中してたからだなんて PR の仕方したって、何にも国民は嬉しくねえんだよ。ハンバーガー平らげておかわりもらえよ。それかハンバーガーじゃなくてざるそばが食いたかったとかさ、なんかそういうさ面白いことを言うだけで国民はね、ああ菅さんっていいなってさ、なんか元気出るじゃん。そういうの何にも考えないんだよ。叩き上げっつったってさ、もう長いこと議員やってるから、その国民のね、なんかもういかに惨めな暮らしをしてるかっていうさ感情に寄り添えないわけですよ。国民がね、総理大臣にどれだけさ明るい希望をね、展望を見せてほしいか期待してるっていうのはさ、政策をただ実行するだけとかさ、そんなの官僚がやることだよ。官僚はね、ユーモアとかじゃなくてさ、人間力必要だけど、官僚さんもさ、トップ立つ人はさ、官僚はさ、真面目一徹を求めるのは官僚の分野でさ、政治家っていうのはやっぱ人間味がさ、やっぱ国民に希望を見せるっていうのがさ必要じゃない。何にもないよね、それが菅さん。ほんとね、叩き上げでと思ったけどさ、叩き上げがゆえにでも議員生活も長いからさ、もう叩き上げ時代の時に得ていたこういうメッセージをね、有権者に発したらね、有権者はすごいテンション上がって喜ぶと。で人々に活力が与えられるっていうさ、センスがもう菅さんにはなくなって消えちゃってるよ。田中角栄は批判されたけどさ、汚職でさ、
ただ彼には全盛期があったわけじゃない。ブイブイ言わしてさ、世間をで新幹線ガンガン通してさ、もちろん利権にしたけど田中角栄は。菅さんは問題なのはさ、総理大臣になってから全盛期が一個もないってことだよ。これが問題だよ。あんなさ、花がないよね、菅さんってね。石破茂も花がないけどさ、あんな魔人ブーのコスプレしやがってさ、クソじじいがさ、菅さんも花がないよね。なんかほんとさ、道端の石ころみたいな顔してるような菅さんってな。もっとなんかね、花のある男にやっぱ総理大臣になってほしいよ。道端の石ころだよ、菅総理は。総裁選で一票入れたけどさ、岸田もダメでしょ。で石破茂もダメじゃん。なんかさ、石破茂は失言はしないんだろうけど、なんか喋り方気をつけてるからさ、でもユーモアがないんだよ。彼も暗い顔しちゃってさ、なんであんな年中お葬式みたいな顔してんのかね。で二階幹事長はさ、もうじいさんだしさ、でちょっとね、国内のまとめ役にはいいけど、対外向けにはあんまりなんか外交やらしたくねえなっていうのがあるからさ、二階幹事長にはさ、国民に夢を見せるのがさ、政治家の仕事だよ。日本人に生まれてよかったなと、日本で生きてよかったなと、日本に生まれてよかったなっていうさ、全然なんかさ、菅総理見せたらアメリカ人に生まれたかったとかさ、なんか香港に生まれたかったとかさ、なんかカナダのバンクーバーのおしゃれな街で生まれたかったとかさ、おなら出ちゃったけどさ、まあ、そんな風に思っちゃうよね。ローマで生まれたかったとかさ、本当に。なんだよね、リーダーがいいリーダーがいないよ。石原慎太郎はいいリーダーだったよ。カリスマ性があったよ。嫌われアンチも多かったけど、強烈なアンチがいたけどね、石原慎太郎には。もうやっぱ発言が面白かったじゃん。石原節っていうのがあってさ、菅さんはさ、発言が何にも面白くないんだよ。カラーがないんだよ、菅カラーが。灰色だよ、あいつは。もっとピンクとかさ、紫とかさ、なんか金色とかさ、こうなんかケバケバしい色の人間が政治家の、しかも総理大臣やんなきゃいけないんだよ、今の時代。何にもないよ、本当に。なんかね、なんか無難なことしか言わないからさ、もっと過激でイケイケな男が政治家やんなきゃダメだよ。ほんと。菅さんのことをボロクソ言っちゃった。菅さんもさ、総理大臣になって1年経ってないのにさ、もう世間のマスコミから菅はダメだとかそんなニュースしかないしさ、女作れって思っちゃうよね。愛人15人ぐらい抱えてさ、総理大臣に愛人がいて何が悪いんやって、このぐらい言わなきゃダメですよ、本当に。白須賀貴樹さんがさ、女問題で政治家クビになった時もさ、本当に、いや女の一人ぐらいね、国会議員はいてもいいんだって言ってかばったらさ、大炎上だろうけどさ、さすが与党のドンだっていう。そう、昔の自民党にはドンがいたんだよ。今いないんだよ、自民党はドンが。そうだよ。もうどんどんね、ドンの話でどんどんって言ったらダジャレみたいになっちゃうけど、ダジャレじゃないんだけど、だって二階さんも今重鎮みたいな顔してるけどさ、
全然元を正せば日本神道とか変なところの出身だしさ、なんか出自だしさ、まあ何にも一貫して自民党で歩んできた人間じゃないわけ。石破茂だってそうだよ。そんなのが幅利かしちゃうぐらい、実際はやっぱねカリスマ性あるんだろうけど、もっとね、なんかこいつはっていうのがやるべきだよ。批判されても俺は悪くねえよと、何言っとんねんって開き直るようなさ、もうすぐみんな謝っちゃうじゃん今。辞職すんじゃねえよ議員をいちいちよ。で白須賀貴樹も次選挙出ろよ、ダメでも。で落選して、堂々とね、俺は負けたってやれよ。入れるやつはいるんだよ白須賀に。お前出なかったらお前のこと好きだってやつが投票できねえじゃねえか。その責任果たせって思うよね。豊田真由子は偉かったよ、あいつは。このハゲって言ってさ、で自民党離党した後選挙出て落選したけど、その後ちゃんと選挙出たのは偉いよ。最後ボロボロになってね、そこで責任を果たしてよ彼女は。だからテレビであれだけ活躍してるんだよ。本物のコメンテーターは豊田だけだよ今。顔もちょっと俺熟女好きだからタイプだしさ。そういうわけでちょっと時間になったので、今日の地獄ポエムはこれでおしまい。動画が面白かった方はチャンネル登録と言ってまた。あとは急に変な顔しちゃいました。あとはチャンネル登録をお願いいたしますよ。チャンネル登録じゃない、カンパをね、銀行口座載せてあるから皆さんお願いしますよ。ちょっとそれでね、私もねまたいっぱいさ、いろいろ勉強してさ、面白いチャンネル作りましたから。じゃあ See you next week。バイバイ。ちょっと英語わかんないけど使っちゃった。バイバイキーン。